それでは予選最終ラウンド19ゲーム目をスタートいたします。予選ラウンドロビンの最終ラウンド、いよいよ始まります。この中継レーンで最初にお楽しみいただくのは小池咲対川崎優衣です。まず最初に投げるのは小池咲、49期、2016年にプロ入りしています。薄めから行きましたがセブンピンが残っています。小池はここまで7位につけてますんでね。そうなんですね、11勝して勝率はいいですよね。そうですね、はい、11勝6敗1引き分け、はい、決勝ステップラーダーの5位が射程内にあります。一方こちら川崎優衣です。川崎優衣はちょっと順位を落として現在15位。そうですね、ストライクスタートです、はい。まあ、この両者はあの第1回大岡産業レディース優勝決定戦の死闘を演じた2人でした。これ2ピン差だったですよ ね、はいはい、247対245、はい、まあ、2ピン差で川崎が勝利したという熱い戦いだったですよね。これ最後小池咲もパンチアウトしたんですよからね、うん、だけど2ピン差これ逃げ切ったというすごい熱い戦いだったんですが、その再現なるかということでここでご覧をいただこうと思っていますが、まず第1フレームは川崎優衣ストライク、小池がスペアということでこれから第2フレーム。ダブルですね。いい感じです、はい、現在15位と苦しい状況の川崎ですが、小池はスペアスタート。長崎県出身の小池、長崎なんですね出身はね。そうですね、うん、まあ、この人はお兄さんもプロボーラー、はい、そしてお姉さんも結婚されてるんですが小松渚プロ、後でプロ、後からプロになってね、はい、3兄弟がプロです。ちょっと真ん中に入ってしまいました、はい、6番7番10番、この人は2017年の新人戦で優勝を飾っています。この2016年プロ入りなんで、あの坂本佳代と同期なんですよね。あ、なるほど。でこの人実はプロテストでは1位、坂本佳代は3位だったんですよね。あ、そうでしたね、はい、オープンフレームを作ってしまいました。その坂本佳代ちょっと今大会ここまでは苦しんでいます。あの休憩がありましたから、はい、またレーンも変化してきているので、そろそろこう爆発してきそうな気もするんですけどね、坂本さんはね、はい、どこまで追い上げていけるかでしょうね、はい、川崎はターキースタート、うん、いいボーリングです。いい感じ投げてますよ、はい、ちょうどいい投げやすくなりましたね川崎さんにとっては。はい、小池はオープンを作ってしまっていますので、ここはついていくためにはまずストライクが欲しいところです。そうですね、7位にいますからね、なんとか頑張りたいんですけどね、はい、うん、天品が飛びません。小池咲、まあね、ポケットはついてるんですけどね、返品をカバーします。川崎はターキースタート、小池はオープンを一つ作ってこれから第4フレームに入ります。ちょっと苦しんでいる小池、現在第7位、
川崎は現在15位。川崎は実は高校までは剣道をやっていました。この人剣道三段なんですよね。そうなんですか。だから姿勢はとってもいい感じがするんですよね、はい、言われてみればなんですか、天秤が飛びません、はい。まあ、だから私ボーリング年齢はまだ若いんですなんてことも言ってましたけどね。なるほどね、はいはい。あのね、本当に小学生の頃から投げてる方と、はい、もうスポーツやってて後から入った人とやっぱり違いますもんね。そうですか。長い年齢やるとやっぱり疲れも出てくるんじゃないでしょうかね。どうなんでしょう。いい方に出ればいいんですけど ね、 ちっちゃい時からやってて ね、剣道の場合だと右足が前に出て右手が出るんだけども、ボーリングはやっぱり左足が出て右手が出るんで最初戸惑いましたって言ってました、ね、なるほど。まあでも剣道で鍛えた体幹は生きてるのかななんていう話もしてましたけどね、うんうん。もうとにかく毎日朝から練習だったそうですから、うんうん、剣道っていうのはもう厳しい練習なんですよね、うん、きっとね。若い時のスポーツってやっぱりすごい練習はしましたよ。そうですね、うん、はい。さてこちら小池、難しいスペアですが取りました、はい、ナイスカバーです。ターキースタートだった川崎の第4フレームはストライクが途切れていますが、すでに30ピン以上の差はついています。オープンフレームを作ってしまった小池、こちらはストライクが途切れてこれから第5フレームに入ります川崎優衣。本当に内側から、うんうん、ほとんどまっすぐに攻める。そうなんです。余分な曲がりを欲しがらないでま、っすぐ投げてボールの曲がりをに頼って、うん、ちょんと入れるだけなんですよ。そうですね、はい。いけ、惜しい。まだストライクがありません、うんうん、このゲーム。予選ラウンドロビンは最後の第4ステージに入っています。天秤を取りました。第4ラウンドに入っています。苦しい状況になっているここまでの小池。こちらは川崎です。はい、まっすぐ投げてちょんと入る。天秤ですね、はい。まあ、しかし小池の方もスコアが伸び悩んでいますので、はい、ここは何としても小池もストライクが欲しい場面なんですが、どうでしょうか。あ、触れない。まあ、オイルも伸びてきてはいるんでしょうか。伸びてきて少し全体的に投げやすくなるんじゃないかと私は思ってるんですが、どうですかね、そちらの方の点数は。はい、結構ですね、ストライクが続いているなという印象がありますね。ですよね、はい、大島プロもですね、オープンフレームからスタートしたんですが2フレから7フレまでストライクが続いていたりとか、はい、浅田プロも2フレ以外は、7フレまでストライクだったりとか、はい、坂本香也プロも最初ターキースタートだったりとか、姫路プロもそうですね、ターキースタート、うん、はい、でそういう感じでターキーの選手が多くなってはいますね。そうですか。ただやっぱりオープンフレームっていうのも出てしまっているっていうところもあるので、ね、やっぱりなかなかこう、うんうん、スプリットは出るんですけどストライクもね、つながってるって感じはありますよね。ありますね、はい、前半戦よりはだいぶストライクつながってる印象があります。あ、そうですか、はい、というリポートを伝えてくれました。まあ、現在1位は姫路うららで、400ポイント近くが、まあ、350ポイントほどの差で2位に板倉、はい、3位に久保田、こ
この辺は差がありません。4位に丹羽、そして5位に佐藤正美というところで、6位が岸田で、7位に今ご紹介している小池がこの川崎と投げています。はい、ちょっと苦しいですね。はい、小池はちょっとこのゲーム苦しい投球が続いています。3点ベビーズスクリプトを残しました。第6フレームの段階で37ピン差がついています。この両選手、まあ、勝つことによってボーナスポイント30ポイントは入りますが、川崎、おっとこれはしっかりカバーしました。はい、ターキースタートの川崎、その後はストライクは続いていません。一方の小池、こちらはまだこのゲームストライクなし。どうかな、ナイスカバーです。第7フレームスペアをマークしました。第8フレームに入ります。もうストライクが来ない小池崎です。こちら川崎優衣、現在15位。あー薄めでした。いわゆるバケットが残りました。まだまだこの後小池がストライクが続きさえすれば勝負はわからないんですが、いかんせんストライクが来ない小池。あの角度だと天秤はなかなか払えないですかね、そうですね、はい、やはり最後の重心がぐっと腰がぐっと入ってしっかり投げたら天秤が飛ぶんですけど、ちょっと今ね手投げっぽくなってるので天秤が飛ばないんですよね。これはナイスカバーです。川崎カウントはダウンしましたがスペアをマークしています。昨年第1回大会が行われた大岡産業レディースの決勝の組み合わせ、川崎優衣対小池崎、この時は川崎優衣が競り勝って見事優勝を飾っています。このゲームはまあ途中ターキーまでは川崎いいスタートだったんですが、その後は川崎もスコアが伸び悩んでいます。ちょっとボールが右に行き過ぎてますからね、まっすぐ出てないんですよ。第9フレーム、現在15位の川崎、まっすぐ行きましたね、今はね。でも天秤が飛ばないですね。やはりね、もうだいぶ投げてるのでオイルが伸びてるために向こうの入りが甘くなりますから、もう天秤はねしょうがないんですよ。しょうがないんですか。あれをね、こう飛ばそうとすると今度スプリットになったりするんでね。小池はどうか、厚めに入ってしまいました。第9フレームに入っています。予選ラウンドロビンのファイナルラウンド第4ラウンドです。このゲームを含めてあとは6ゲーム、ポジションマッチを含めて6ゲームの争いです。24名の総当たり戦ラウンドロビン、最後はポジションマッチです。四谷さん、はい、現在13位につけている浅田里奈プロなんですけれども、はい、2フレ以外ですね、すべてストライクということで280というハイスコアを叩き出しました。この前半が終わった時点でですね、浅田プロが3ゲームぐらいはちょっとビッグゲーム打たないと私上に追いつかないというふうに言っていたので、このねちょっとブレイクタイムを挟んで気持ち切り替えてすごくいい形で入れたのかなというふうに思います。この後の試合も注目ですね。そうですね、まあ13位だった浅田里奈、280ということはまあ勝って110増えるわけですね。まあそうすると現在5位が551ポイントの佐藤正美で、浅田里奈は332ピン、
これが、まあ、佐藤がどういうスコアかは分かりませんが100ポイント以上縮まるわけですからね、はい、まだまだ分かりません ね、 分からないですね。これチャンスですよ。ありますね、はい、ビッグゲーム出るとやっぱ大きいですね、はい、こちらは10フレ1投目川崎にスコアがストライクが来まして、このゲーム川崎の勝利は確定しています。小池は結局ストライク来ないですね、はい、第2フレームのオープンフレーム以外全てスペア。川崎もターキースタートの割にはスコアは伸びませんでしたが、あちょっと引っ張っちゃいました、あっと真ん中行ってしまいました勝利は確定しています、はい、211までですね。こちらは小池崎、はい、現在第7位なんですが、このゲームでちょっと順位を落とす可能性があります。そうですね、はい、いつもの小池さんの投げ方とはちょっと違うんで、どっか痛めてるのかもしれませんね。あそうですか、はい、そんな感じはしますね。最後はスペアで締めた川崎優衣、最初のターキーが効いています。211でゲーム終了です。現在15位の川崎優衣、一方は小池咲、最後にストライクが来ました。このゲーム最初のストライクが最後に出ました。しかし勝ったのは川崎ということで、はい、去年第1回大会が行われました大岡産業レディースの決勝戦の再現ということで、まあ、ここも川崎がその時も勝ったんですが、今回も川崎が勝利を収めたというゲームになりました。この後先ほどのゲームでビッグスコアを出して勝利した丹羽は3番4番レーンで稲橋との対戦、また今日になってどんどん順位を上げてきております松永は19番20番レーンで平下との対戦、お隣17番18番レーンでは大島対桑藤レフティー対決がございます。こちらもどうぞご注目ください。それでは20ゲーム目をスタートいたします。ファイナルラウンドの2ゲーム目は久保田彩香と浅田里奈の対戦をご覧いただきましょう。先ほどのゲームで280のビッグゲームを打った浅田、はい、一方久保田はずっと上位にいます。まあこのまましっかりとしたボーリングをすれば5位以内のステップラダーには残るであろうと思われる久保田です、はい、浅田はここもビッグゲームを打ちたいというところでしょうね。久保田はまず9本カウント、久保田さんは安定してますよ ね、 そ、 うですね、そんなにローゲームしそうな感じではないですからね、はい、はい、
一方こちら浅田里奈、浅田さんは中に入って良くなったんですかね、インサイドに入って、ああいい感じですよ。と天秤を飛ばすことができませんでした、うん、共に9本カウント。久保田の方はもう明らかに薄めでした。こちら浅田里奈しっかりカバーしました。スペアスタート、はい、久保田彩香です。久保田彩香は2015年のプロ入り48期生、まあ、これだけ安定したボーリングをしてますが、実はこの人プロテスト1回不合格で2015年受かってんですよね。そういう苦労も味わっています。そうなんですか、こちらは浅田里奈、天秤をカバーします。浅田もスペアスタートです。浅田の方はあのアマチュア時代に高校生の時でしたが、この人は高校選手権を取った時に国体が行われたんですが、このポスターが盗難しまくり、もう話題になりましたからね。話題になりましてね、もう大変なことになりましたが、まあその浅田も今は人妻でございます。はい、あ、ナイスストライクです。いいストライク、はい。ご主人は強いですからね。ご主人強いですよね。藤井信人プロです。そうですよ、はい。さて浅田もここはストライクでついていきたい。あ、ちょっと曲がっちゃってますね。曲がってしまいましたね、はいはい、7本カウント3番6番10番と残りました。浅田は280対189で佐藤正美を下しています。この久保田は209対186で坂本に勝ってるんですね。もう坂本がちょっと伸びませんね。伸びないですかね、はい、286ですからね、はい、ここはしっかりカバーした浅田里奈。これからゲームは第3フレーム。久保田は現在3位につけています。トップを走る姫路はとうとう合計1000ポイントを超えました。おー、すごい。2位の庭が648で3位の久保田は611、はい、浅田里奈は現在11位で442です。まずストライクを出した久保田、第3フレーム、これはノーヘッド。あの第1フレームも薄めだったんですが、そうですね、ここはもっと薄めにいってしまいましたね。何か微調整はしただろうと思うんですが、久保田彩香ちょっと中から右に出しすぎましたかね。あのなんか先ほどからこっちのレーンはちょっと中目にオイルが変にあるところがあるんですよね、それを内に落とすと今度はワッと曲がってしまうので、はい、右のレーンの方が難しいんでしょうね。浅田ここはどうか、薄めから、どうしても天秤が払えません、はい、四谷さん、はい、まあ、本当にあのすごい数のお花が届いているというお話は、ね、もうしているんですけれども、はい、選手が投げ終わった後にこっちに帰ってくるじゃないですか、はい、その時の景色ってすごい壮観なんですよ。うわーってお花があって、もう本当にあのファンの皆さんが、ね、まるでいるかのような、すごく華やかな感じなんですが、あの中谷プロですね、はい、お嬢さんからもあのお花が届いているということで、まだね一切ちょっとかな、1歳になって ね、すごく小さいんですが、はいはい、あの休憩時間にもですね電話でお母さん頑張れって応援をいただいたそうなんです。そうですか、はい、やっぱりねすごくあの励みになるということをおっしゃってましたね。で、あの産休などもあって今回初出場のこの大会になりますが、はい、やっぱりみんなすごいですねと、まだあのこの中谷プロをもってしても楽しめるというところまでまだ行けてないそうで、必死ですというふうにおっしゃってましたけれども、はい、すごくやっぱりこの雰囲気の中でこのやっぱり大会に出られる喜びというのを感じているようでしたね。そうですか、中谷優子プロ、まあ、この人も若い頃から関西の人気女子プロの一人としてねずっと活躍してた人です、はい、まあ、産休でしばらく休んでいましたが、こうしてあのトップ20人の中に入ってくるようなところまで来たってのはやっぱ嬉しいんですけど、私は本当ですね、よく頑張ってますよ、はい、そうですね、
あの水谷プロもねこのやっぱり大会ちょっと今回時点だったんですよね。はいはい、はい、出たかったですね。はい、私1年目だけは出場させてもらっていて、はい、2年目はちょっとランキングが足りなくて、うん、今年がこうしてリポーターとして参加ということで、はい、全てのバージョンをで参加させていただきまして、3年間で全てのバージョンを、はい、なかなかない経験だと思って、そうですか、はい、おります、はいはい。いやでも丹羽先生すごいじゃないですか、今2位つけてますよ。先生来ました。来ましたね、はい、さすがです。もう、ね、応援のしがいありますね、はいはい、やはりあのやるときやるというところをね、うん、あの見せていただいてますよね。そうですね。今のゲームでは丹羽プロは、ストライクなくて今サンフレまで終了しているという状況にはなってますがね、はい、そうですか、はい、またリポートお届けしてきます、はい、はい、ありがとうございます。というお話を聞いている間に、うん、浅田がようやくいいストライク持ってきました、ね、あのね2フレで7本カウントでどうやって攻めるかなと思ったら本当、はい、ジャストに来ましたからね。来ましたね、はい、それをつなげられるか、はい、こちらは天品だけなんでポケットは分かっているのでダブルが来るかどうか。さあどうでしょう、どうかな、薄めから、あのバラバラが欲しかったですね。そうですね、はい、狙いはそうだったんだと思いますが、はい、どうしてもこの左側10本倒れてくれません。ただね右の方が難しそうなんで、久保田さんもね、薄め薄めでしょ、はいはい、ノーヘッドしたでしょ、これ変にポケット狙うと今度厚めいくので、どうでしょう、どう投げますかね。まっすぐがいいんですけどね。あ、まっすぐ出ましたね。天品ですね。あ、惜しい、うん、まあまあでもポケット行ってれば安心ですよ、はい、うん。まあ、とにかく両者はストライクが一つずつでカウントの分だけピン差で久保田がリードしているという状況で第5ゲームです ね、はい、ですね。ここはしっかりマークをしておきたい浅田、まあ、あの移動してきてね、5フレまでに、あのポケットをしっかり掴んで、はい、さあ6フレからっていう形でいくんでちょうど2人ともそういう感じなんですよ。ポケットも分かってきて、はい、これからですね勝負はね。そうですね、カウントの分だけ2ピン久保田がリードしています、はい。まあ、もちろんこのスペアをしっかり取ればの話ですが、まあ取るでしょう。このカウントってね大事なんですよね。そうですね、1ピンでも、あの勝ってると負けてるとダブルがいりますからね、はい。さあ次のカウント皆さん、あの2人とも大事ですよ、そうですね、スペアの後ですからね、はい、後半に入ります。四谷さん、はいはい、ストライクが、ね、続いているという話をしていたんですが、このゲーム結構皆さん続いてまして、続いてますか。11、12で投げています、国母プロと対戦している川崎プロ、今6フレまでストライクが続いています。で今7フレを投球しました。おストライク来ました。来ましたか、はい。そしてですね、あのゆかりプロも、まあ、1フレはスペアだったんですが2フレから7フレまでストライク、来てますか。そしてあの小池咲プロも6フレまでストライクが続いていたという。そうですか。ここからまたちょっと違う展開が見えるかもしれないですね。ですね、変わってくると思いますよ。連状態がだいぶ落ち着いてきましたからね。はい、水谷プロこう連鎖で見ていて、はい、どうですか状態など。そうですね、朝に比べたらやっぱりちょっと変化も一段落したかなという感じが見られますね。はい、いやそこにうまくラインを見つけられたらってことですよね。水谷さん、そうですね、ボールをねやっぱり合わせないとなかなか打ち切れないと思うので、はい、川崎プロは新しい千本桜ですかね、投げられてますね。そうですか、はい、川崎プロも先ほども勝利してますんで、そうです ね、これもまだ上がっていく可能性は十分にあります、はい。さてこちら久保田彩香対浅田里奈、浅田がまた第6フレームで素晴らしいストライクを持ってきました、はい。もう浅田に関してはこの左側でダブルが来るかどうかですね、この後ね。そうですね、あの右と同じようにあのオイルの壁を頼っちゃダメなんです、左はね。ちゃんと右に向けてまっすぐ行けばいいんですけど、あ、いいですかね。あ、来ましたね、来ました、やっとダブルが来ました、はい、うん、浅田一歩リード、はい、ちょっと右に向けてますよね。はい、いいですね、両者通じて初めてのダブルが出ました。さあ久保田さんもまだまだね、あのポケットは分かっているので、あとは天ピンが倒れるかセブンピンが倒れるか。そうですね、はい、
まあ、倒れましたよ。来ました、来ました、はい、さあここからです、お互いに。はい、残り3フレーム、はい、ここからですね、どうなるか分かりませんよ、まだわずかにリードは浅田里奈、浅田さんがねリードしてますけど、ここは、右のレーン掴んでターキが来るかどうかなんですよ、ここ、はい、どうでしょう、熱い、あ、やはりね、こっちね、オイルがちょっとあるの、オイルの壁を頼っちゃいけないんですよね。そうですね、今ちょっと脇が甘かったなって感じはしたんですけどね、ビッグ5も先ほども出たし、ここ出るんですね、出ますね、このカウントがね、6本ですからね。これもちょっと暑かった、久保田ですね、すかさずダブルが来ればというところだったんですが、まあこれも極めて難しいですが、絶対取れないとは言えないんですよね、言えないんですけど、とりあえずは3本は絶対取りましょう、うまくいけばね、7番も倒れる場合がありますけどね、3本をしっかり取って、うわ、2本ですよ、このカウントがまだ、うん、そうなんです、ダブルの後ですからね、第8フレーム終わって148、久保田もここはしっかりスペアはマークしなければいけません。スペアをマークしました。よちやさん、はい、今9コールかかりましたが、川崎プロが9フレまでストライクが来ています。来ましたか、はい、続いて川崎パーフェクトなるか。まだね、今回出てないので。そうですね、さあ、手振れの1投目、あ、さあダメでした、8本でした。8本ですか、ダメでしたね、はい、まあしかし279とか、あ、8本だから278か、8ですね、そういうところはあるかもしれません。さて、こちら浅田里奈が9本カウント。いや、しかし杉本さん、川崎がこれまたそれだけのスコアだったらぐっとまた上がりますね。上がります ね、はい、まだまだ分かりません。こちらのテレビ中継レーンもピン差の争いになっています。久保田はストライクが来れば若干有利で点フレー勝負。あ、薄めに行ってしまった。あそこはね、なんかね、本当にいきなりスススって伸びていきますね。あるんですよね。ありますね。で、浅田さんがそれに頼ってこう投げたらドッと曲がって、はい、スプリットですもんね。そうでしたね。右のレーン難しいですよ。難しいですね、はい、まず浅田はここはスペアを取って、はい、まあこれは取れないスペアではありませんが、2番、4番、10番、うん、あのね、意外と、あの2番が飛んでくれますから、はい、あ、スペアボールですか。スペアボールだと本当感覚ですからね、よっぽどいい感覚してないと、あ、いいかもしれない。おお、取れました。ナイスカバーです、ナイスカバーです、ナイスカバーです。6ピン差で点振り勝負。おお、これは大きいですよ。はい、ナイスカバーでしたね。この感覚の良さは素晴らしい。素晴らしいですね、久保田。はい、先に投げるのは浅田里奈。オイルの壁を頼らないで、あの、まっすぐにスススッとこう行くように投げないといけない。非常に難しい。あ、これはいいですかね。どうでしょうか。あ、熱いですか。熱い。割れはしませんでしたが、熱い。カウント8。3番、6番。そうですね、四谷さん、はい、すごいんです、松永プロがですね、3フレー以外ストライクで278で勝利を収めたのでプラス108になりました。やっぱり松永も来ています。そして、はい、こちらですね、9番、10番レーンの本間プロ、はい、1フレームだけストライクで、残り全部ストライクで290点マークされています。なんと、はい、出始めましたね。出始めましたね、はい、順位が急上昇しますね。いや、すごい変動が見られているようです、はい、変わりますね。一方こっちは久保田がストライクを持ってきましたので、はい、浅田は絶対スペアを取らなければいけない。危ない、
危ない、なんとかカバーしました。久保田はダブルを持ってくれば、ダブルを持ってくれば久保田、さあどうか、さあどうか、天秤が飛ばない。186ですもんね、浅田さんはね。はい、違いますか。そうですね、ストライクでね、185で、はい、終了です、はい、久保田さんは、そうですね、190いきますから、はいはい、失礼しました。久保田は、はい、あのストライクでほぼ決まったわけですね。そうでしたね、はい、失礼しました、はい、194対185、久保田彩香が競り合いを制したと。やはりあのスプリットを取ったのが大きかったですね。あれ大きかったですよ。結局あれが勝因ですね。そうですね、はい、うまく取りました。はい、久保田彩香現在3位につけていますが、まあ、このゲームそのものは200を超えられませんでしたが、うん、ボーナスの30ポイントがありますので、うん、さらにポイントがアップしたことになります。硬いですよね。そうですね、はいはい、ということで、久保田彩香対浅田里奈、久保田彩香の勝利をお伝えしました。20ゲーム目が終了いたしました。このあと17番18番連では先ほど278で大きくポイントを稼いだ川崎が縄と対戦いたします。また先ほどのゲームで290点を出し大きくポイントを同じく稼ぎました本間が3番連4番連で時元と対戦いたします。どうぞご注目ください。それでは21ゲーム目スタートいたします。ラウンドロビン後半の9ゲーム目、通算21ゲーム目。これからご覧いただくのは松永博美対佐藤正美です。こちらまず松永、ここに来て急上昇中です、はい、ストライクスタート、ストライクスタート。
一方の佐藤雅美はだいたい3位から5位あたりを行っています。この人もお兄さんが佐藤秀樹プロ、この大会の前に新しくお兄さんに穴を開けてもらってきたんだという話をしてましたけどね、そのボールは昨日今日とハマっているようです。あ、こちらもナイスストライクです。佐藤も松永もともに153センチ小柄ですが非常にいいボーリングをします。プロ入りは松永が37期で、はい、佐藤が42期なんですけども、うん、年齢的にはこれ一つ違いなんですよね。ほぼ同世代、はい、松永の方がここまで16勝していますが、ナイスボールです。まあ、佐藤もね、おととしの、あ、いや2018年ですね、はい、全日本に優勝して、その前の年ぐらいまではちょっとしばらくこの人交通事故にあったりしてね、苦しんだ時期があったんですが、ありましたね、むち打ちでちょっとスイングは、はいはい、バックスイングは上がらなかったりとかね、あったんですが、はい、ここに来て本当にその力を、おお、ほとんどど真ん中からいやー、ダブルスタートです、両選手、はい、この今のど真ん中のダブルは大きいですね。大きいですね、はい、いやー、これラッキーですよ。佐藤はここまで通算5勝。松永さんがね、良くなりましたよね。そうですね、うん、はい、さてターキーなるか松永。あ、来ました。もうここはどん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 積み上げていきたい。はい、ターキースタートの松永です。こちらは佐藤雅美、かなり内側から来ています。いや、あのアングルから、いや、いいですね。いや、あの2フレのストライクでうまくつなげましたよ、ターキーに。そうですね、今速攻が来ました。佐藤は現在第5位プラス584で、はい、6位の本間が580、上げましたね、松永は11位ですが519まで来てますんで、これはもう射程内に来ました。松永2人ともにターキースタート。第4フレーム、松永どうか、薄めからセブンピン残った。ストライクがまず松永ここで途切れました、はい。まさみは前のゲームで、あー、坂本かやに214対171で勝っています。坂本かやがまたマイナスしています。あー、危ない危ない危ない。おー、こう2回ともね、素晴らしいピンアクション。2回とも厚めでストライク来ましてね。そうですね、右側、はいはい、ちょっと次気をつけないとダメですね、はいはい、危ない、フォーナインが残りそうでした。そうでした、はい、一歩リードの佐藤まさみ。佐藤さんは今5位にいますからね、このコースは大きいですよ、松永このセブンピンはカバーしました。第5フレーム、佐藤が左側のレーン、これ本当に内側から行って、しかも直線的に攻めるんですが、はい、ちょっとなかなか難しいアングルのようにもね、杉本さん思えるんですけど、そうでもないんですか。まっすぐ上手なんですよ。ということですね、はいはい、2人ともまっすぐ打つのは本当に上手ですね。ちょっと出だしましたね。いや、うん、でもうまいですね。左の面の方がちょっと出しても曲がるんでね、さあ次のね、右をどうするか気をつけないと、はい、ちょっと中寄ると思うんですけどね、危なかったんで。佐藤がストライクを続けているので、松永もここはもう1回ストライクを持っていきたい。こちらはね、内ミスはダメなんで、外ミスもプッといっちゃうしね。おー、うまく来ました。薄めから来ました。はい、佐藤の、杉本さんおっしゃったようなことを考えてのね、はい、投球がちょっと注目ですが。そうですね、どうするか、はい、ちょっと左に立つとは思うんですけどね。それでちょっと絞って、で脇を絞って右にまっすぐなんですけど、変な出しかするとノーヘッドになるんで、
タイトに、あ、さてどうかな、いいですね、これはいい、完璧、完璧です、こっち見事な調整でした、うん、はい、さあこれでね松永さんもついていけば、お互いにずっといけば、佐藤さんがどこかで止まれば一緒ですからね、そうですね、はい、これお互いに行きましょう、熱い、割れてしまいました、4-6-7と、ここでスプリットは痛い、平行ピンです、テイク2に行くしかありません、第6ゲーム終わって127、はい、佐藤は6連発が来ています、はい、左はもういいですからね、そうですね、内側からまっすぐに出してちょっと曲げてストライクというようなラインができているように見えます、佐藤雅美、そんなイメージのラインです、あっと熱い、ここはちょっと熱かった、ストライクが切れました、はい、4番7番です、あ、スペアボールがまっすぐに伸びていきました、これはもったいない、イージーミス、松永にとっては救われました、はい、ここでストライクを持ってきて、はい、あー打ち見せちゃいました、裏に行ってしまった、おーラッキーラッキー、ブルックリンストライク、これをうまくつなげればね、はい、あそこねちょっと打ち見せすると裏まで行くでしょ、そうですね、中から右に向けすぎるとノーヘッドでしょ、そうですね、非常に右は難しいのに、うまくつかみましたよね、うん、佐藤はイージーミスをした後ですので、ここは大事、素晴らしい、本当に佐藤さん右うまく使いましたよ、はい、あのイージーミスはねちょっとびっくりしましたね、はい、松永はなんといってもダブルが欲しい、あ、来ました、ナイスボールです、はい、このダブルでまだ分からない、まだ分かりません、はい、四谷さん、はい、中継でも非常にストライク続いてますが、続いてますね、3、4番レーンで投げている本間ゆかりプロもですね、6振れまで今ストライクが来ていて7振れだったんですが、ここはちょっとですねスプリットになってしまいまして、ほうほうほう、まあ、ただここね、あのその後またストライクが続けばハイスコアが出るということで今6位につけているところなのでね、そうですよね、はい、おー持ってきましたよ、佐藤が薄めから、うん、ミス消しましたね、すぐね、消しましたね、このダブルがまた大きい、うん、このすぐミスを消すってのはいいですね、はい、はい、松永はこのターキーを持ってきても20ピン以上の差がまだあります、まあ、先ほどね打ちミスしたんでブルックリンですけど、ちゃんと狙い通り行けばターキー来ると思います、あそこがね早いところあるんですよね、はい、伸びてしまいました、2番8番、はい、ダブルウッド、ちょっとここでストライクが切れたところによってかなり佐藤の勝利が、うん、そうですね、はい、はい、現在11位、しかし5位の佐藤とは、65ポイント差、十分に射程圏内だっただけに、佐藤さん5位にいるんでね、このゲームはね、大きいですよね、そうですね、はい、勝利するのは大きい意味があります、大きいですよ、はい、はい、ナイスカバー、ナイスカバーです、
パンチアウト行くと大きいですよ佐藤さん、はい。まあ、松永もこのまま行くと勝つことはないんですが、大きく200は超えてますからね。そうですね、難しい方で点振れですが、熱い、うん、そうですね、怖い怖い怖いですね。熱めに行きました。スペアを取って240台とですね、松永はオールウェイで225。熱い、うん、危ない。ナイスカバーです。現在第5位の佐藤が現在11位、ピン差は65ピンある松永相手に勝利は収めています。敗れた松永も200は超えました、はい、210台ですかね。よちやさん、はい、1位3位対決が今行われていまして、はいはい、19、20番レーン、姫路プロと久保田プロ、非常にデッドヒートになってまして、久保田プロがですね、はい、リードしていた、ちょっとじゃあここ三谷プロ解説お願いできますか。はい、今、姫路プロが先投げだったんですけど、久保田プロが今テンフレの2投目になんと7点でして、これがストライクだったら久保田プロの勝ちだったんですけども、はい、いいところで7点出てしまって、このゲームは姫路プロの勝利で終了しそうです。あららら、そうですか、はい。まあ、しかし両者の対決はね、決勝ステップラードでも杉本さん見られるかもしれないというね、はいはい、あ、最後松永流れてしまいました。これは7本カウントですかね。そうですね、7本カウントですね、はいはい、210でゲーム終了、はい、佐藤雅美は242ということで、ナイスゲームです、はい、このゲーム佐藤雅美が勝利、まあ、5位以上にはこの後行きますね、現時点でもね、はい、ということでラウンドロビンの後半第7ゲームから第9ゲームまでの3ゲームをご覧いただきました、はい、どうですかね、なんかいろいろなところからリポーターの水谷プロや、ね、中谷さんからストライク続いているという情報が伝わってきますが、ここ一番シリーズとしてはストライクが多く出ましたね。はい、そうですね。でまた後半、まあ、このまま出ていけばいいんですけど、また多少変わってくるので、はい、それと今度はこの5位のプレッシャーとの戦いになりますから、そうですね、どうなるかですね。そうですね、はい、中谷さん、水谷さん、はい、はい、そこから今感じられるなんかすごいスコアありますか、見える。いや本当にですね、後半入ってからこの休憩明けですね、ストライクが続いているゲームが本当に続いてきましたので、はい、皆さんやっぱりなんかちょっとこういいブレイクタイムを過ごして、今レーンコンディションにも合わせられたのかなという感じがしましたね。そうですか、はい、6編までストライクが続いていた本間プロなんですけれども、今6位につけているのでね、すごく大事なところなんですけれども、ちょっと崩しましたかねその後。そうですね、後半ちょっとストライクが続かなかったみたいですね。あ、そうですか、今、はい、9フレームで211ですね。あ、そうですか、はい、はい、勝負には勝ったようではありますが、はい、はいはい、ということでここまで中谷さん、水谷さん、ありがとうございました。ありがとうございました、というところで杉本さん、はい、あと残り3ゲーム、そうです ね、 ね、まだ下から上がってくるチャンスありますのでね、うん、ちょっとね、曲げて投げる人はきつくなってますね、今の状態ではね。そうですか、まっすぐタイトに打ってちょんと入れてる人が、良くなってるんで、後半もそのまんままっすぐ投げてちょんと入る人がいいんじゃないでしょうかね。はい、はい、そのあたりを注目して次回ご覧いただきたいと思います、はい、解説杉本和子プロでここまでお伝えしました。ありがとうございました。ありがとうございました。
21ゲーム目が終了いたしました。この後のゲーム、5番、6番メインではボーダーライン近辺で今岸に戦っている丹羽が時元との対戦、またカットラインまであと少しの大島が先ほどのゲーム立ち上がりまして11、12番レーンで中谷との対戦となっております。それでは22ゲーム目スタートいたします。さて予選ラウンドロビンも最後の3ゲームということになります、はい、22ゲーム目小林よしみ対寺下千佳ご覧いただきましょう。昨年の全日本選手権を制した小林よしみですが、ちょっとこのウィメンズオールスターあまりいいスコアにはなっていきません。寺下もここまで今一つの状態で22ゲーム目になりました。こちら寺下千佳、まあ、この人は2014年にプロ入りしてすぐ新人戦に勝って、はい、翌年はラウンドワンレディースに勝って、はい、その翌年は全日本で2位になって、もう次から次へと合計6勝もしたんですが、はい、ちょっと去年から今年にかけて、うん、このリスタイ外した影響はありますか、杉本さん。ありますね、すごくうまく使ってただけにね、はい、器具を、ね、うまく使ってた人の一人なんでね、大変っていうのは大変なんですけど、やはり親指の抜けがちょっと遅くなるんですよ、うん、そうなんですか。あれを外すとね、はい、その辺が影響してるんだと思うので、はい、親指を早く抜く練習をすればすぐ良くなると思うんでね、まあはい、まだまだ若いですからね、寺下はね、はいはい、ストライクスタートです。もうここは厚めからダブルを持ってきました、かなり真ん中に行きましたけれども最後に4番、7番倒れました。一方こちらは小林よしみ、あーっと熱い、ここまで小林よしみもう一つスコアが伸びない、うん、杉本さん原因は、ね、杉本さん感じるのはどこですか。手前が行かないレーンなんですよね、はい、その時に手前から転がしているのが噛みすぎちゃって向こうでキレがなくなってるんで、ボールを1個分前にポンと出した方がいいと思うんですよ、このレーンに関しては。はいはい、転がし方は非常に上手なんで、オイルがべったりあるときはとってもいいんですよ、走ってくれて。で今回はちょっとボールを放った方がいいと思う、前に。その辺もあるし、はい、ちょっとね、全日本優勝した後から体調なんか調子悪かったらしいんですよ、はあはあはあ、うん、それでちょっと練習して少しは治ったんですけど、まだまだしっくりしないらしいんですよね。あ、そうなんですね、うん、小林よしみは連続スペア、寺下はど真ん中に行ってしまいました。6番10番
ありがとう。50周年プロジェクトということで、北小金ボールからお送りしている JPBA ウィメンズオールスターゲーム2021、終盤にラウンドロビンは終盤に入っています。残りはポジションマッチを含めて3ゲーム。これはいいボールでしたね、小林芳美。はい、これもちゃん、別に投げたわけではなく転がしてはいますが、うん、でもね、ええ、もうちょっと手前なんですよ。そうなんですか。悪い時はもっと手前から転がってるんですよ。はあはあ、今のはねボール半分ぐらいはちょっと出てるんです、前に。それだけでも違ってくるんですね、うんうん、全然違うんですよ。うん、一方寺下はダブルスタートでしたが、ここは6番10番カバーしました。これから第4フレームに入ります。こちら北海道出身の寺下、はい、小林は栃木県の出身です。あのね、小林さんのいいところはスイングのまっすぐのいいところっていうか、ちょっとそのいいところが今なくなってるんですよね、スイングが ね、 ね、ちょっとたるんだり、上がらなかったりって、そういうのが出てるので、またちょっと練習し直しですね、これね、はい、小林はここまでの段階で24人中の22位、はい、寺下は14位、ね、今のようにキレがないために8点が残りそうになってるんですよね。そうですね、はい、寺下さんはもう少し親指を早く抜くこと、はい、あ、遅いですよね。あ、ど真ん中に行ってしまいました。うん、そうですね、カウントないんです。あの、今までは勝手に抜けるんですよ、あの器具を使ってると。今度は自分で抜かなきゃいけないので、その辺をちょっとね練習されるといいと思います。小林芳美、まずはスペアをマークして、はい、第3フレームまで8ピン差です。今のようにね、はい、親指を早く抜くと3本いっぺんに抜けてる感じがしちゃうんですよ。そうですね、はいはいはい、だからそれを3本いっぺんにあのフィンガーに乗せようとすると、今度親指の抜けが遅いっていう、その悪循環じゃないですかね。だから回転数が今までよりも足りなくなってるんですよね。あ、さあもう少しねバックスイング、そうね、回転もねちょっとおかしくなってるんですよね。ここはちょっと厚めに入って8本カウント4-7と残っています。小林芳美、ラウンドロビン通算22ゲーム目に入っています。あの親指、ね、厚めですが、なんとかストライク、親指抜けてないんですよね、はい、厚めでしたが4番7番最後に倒れました、ストライク。そうですね、小林ナイスカバーです。ちょうど10ピン差になりました。これから第6フレーム、寺下の投球です。その右手の親指、今は抜けましたね、はいはい、あ、はい、最後天秤を払いました、はい、ご覧いただきましょう。ここでスッと抜けてるわけですね、抜けましたね、親指がね、はい、抜けましたね、はい、このね体の向きとスイングとがちょっとね、腰が逃げてスイングしてる感じなんで、体の向きとスイングがちょっと離れてる感じがしますよね、今ね。その辺ちょっと今あの投げ方の振り子が変わってる、一番いいところがなくなってる。そうですか、小林芳美の一番いいスイングが
今触れてないという感じですね。はい、そうですか、そうですか、うん、そこをもう一回、練習し直すとまた戻ると思いますけどね、はい、あ、今もちょっと首をひねりました、はい、そうですね。寺下はダブルが来ています。寺下は寺下で、まあ、時々杉本さんおっしゃるようにしっかり親指抜けてる時もあるんですが、あるんですね、はい、まだまだという感じです。そうですね。これはでもちょっと抜けた感じもしますけど、まあまあ抜けてる分いいですよ ね、 そうですね、はいはい、ターキーになりました。まあ、とにかく通算6勝で、特に2018年から19年ぐらいにかけてはすごかったですからね。すごかったですよね、はい、本当にもう松永姫路時代を破るかみたいな感じがありましたからね、はい、手の下は。ちょっと小林の方も悩みが深いか。そうですね、腰がね左に行ってスイングをしてる感じがして、手がねこう体の前に手が来ていますからね、フォローするときに、はいはい、ちょっとスイングとボールの行き方が。そうですね、これはカバーできました。両者ともにノーミスではあるんですが、小林はストライクが一つだけ、寺下はターキーダブルと来ていますので、かなりピン差は開きました。ゲームは第8フレーム。素晴らしいストライクです。はい、ナイスボールですね。フォースになりました、はい、ちょっと小林これは追い上げるのは厳しいか。寺下しかいいストライクが今空きました。天秤を最後に払ってストライクです。四谷さん、はい、今21-22番レーンでは姫路うららプロ対、はい、松永ひろみプロのこうレジェンド対決が行われていますね、はいはいはい、水谷プロも結構ワクワクしますよね。はい、もういつ見ても楽しいですね、この2人の試合は。はい、はい、まあ、6フレまではすごい白熱してまして、今ちょっと姫路プロがターキーが来たので少しリードする形になっております。そうですか、はい、してこの後に点フレに入っていくという状況になります。あ、今松永プロ割れましたか。そうですね、8-10がちょっと出てしまったので姫路プロが少し優勢になってしまいました。そうですか、はい、という情報を伝えてくれました。一方こちらはここで寺下のストライクがもう一つ続きました、うん、いいですね、はい、これはもう勝負はほぼ決定しています、はい、ここに来て小林もようやくダブルです、はい、44ピン差があります。小林はマックスで223。素晴らしい、これで勝利確定です、はい、7フレあたりからですかね、すごい、はい、素人目にもスムーズに行きましたね、投げてる感じがします。はい、小林もここに来てターキーです。まあまあストライクは来てるんですけど、あのいい時のボーリングではないですよね。そうですか、うん、ちょっと早めに直した方がいいですよね。ナイスゲームが出ましたよ。そうですね、はい、
260台。ちょっともう残りのゲーム数からして決勝ステップラダーは難しい両者ではありますが、小林もここに来て4連発ですね。そうですね、点数としては良かったですね、はい、もう一つ来ると230いきますからね。小林は220台までですね。あ、私間違えて書いてますね、はいはい、寺下最後ストライクで締めました。見事、はい、ナイスゲームです、はい、最後8連発267、ナイスゲームを見せました寺下。小林も5連発で終わらせられるか、はい、来ましたナイスゲームでした、はい、両者ともにパンチアウト267対223、はい、勝ったのは寺下でしたが、ね、ゲーム中に杉本さんおっしゃいました、うん、この2人 の, その課題、そうですね、これがクリアできればってことですね。またもっともっと良くなりますのでね、その辺今年、はい、ちょっと勉強して期待しましょう。そうですね、はい、ということで、はい、寺下千佳が勝利したゲームをお伝えしてまいりました。22ゲーム目が終了いたしました。総当たり戦、残すところ総当たり戦あと1ゲームとなります。その後はポジションマッチが行われます。最後の一人との対戦です。その中でも現在6位でどうしても5位に入って決勝トーナメントに進出したい板倉はこのゲーム230で勝利いたしまして、3番4番連で斉藤との対戦を行います。また同じくあと少しで5位に届くというところでこのゲーム220で勝利いたしました小池は11、12番連で縄との対戦、もう一踏ん張りビッグゲームが出ればまだまだチャンスがある浅田と松永はそれぞれが23、24でお互い対戦が行われます。
それでは23ゲーム目スタートいたします。予選ラウンドロビンのファイナルラウンド合計では23ゲーム目、はい、この後はもうポジションマッチを残すのみでですね。さあファンの皆さんお待たせしました、はい、ファン投票1位の対戦カード、はい、姫路うらら対坂本かやご覧いただきましょう。昨年の優勝決定戦となったこの両者の対決ですが、藤山さん残念ながら明暗を分けてます。ここまでそうなんですよね、今年はね、はい、坂本かやが全然伸びていません、はい、姫路は1位を突っ走っています。その姫路の第一フレーム1投目、素晴らしいボールです、うん、昨年の優勝決定戦では坂本かやに逆転負けをしまして、坂本かやの見事な優勝ということになったわけです。そうですね、昨年の優勝者、はい、ちょっと、ね、残念ですね。そうですよね、 今、はい、今のところもその後坂本かやは六甲クイーンズさらにクリスタルカップと3連勝を飾りました、はい、まあ、姫路は年末になって3連勝を飾ったんですけどね。そうなんですね、はいはい、これは姫路見事なダブルスタート、もういい感じで曲がってます、はい、昨年はアパと全オロシレン、そして関西女子オープン3大会連続優勝を飾った姫路うらら、坂本かや、あ、これはいいラインでした。そうですね、ええ、もう中途半端じゃなくて思い切ってね、中に入っちゃうとかね、ええ、いっぱい曲げるとか、もう今日はなんか中途半端なんで思い切ったことするといいですね、あと2ゲームね、はいはい、今ぐらい中に入っちゃった方がいいですね。あ、そうですか、はい、姫路はダブルスタート、これはどうでしょう。いやー、いいですね、見事なコントロール、球威、回転、うん、タップするって感じじゃないんですよね。ないですね、天秤が倒れない雰囲気はありません。はい、いい感じで行ってますよね、走っていって向こうでも動いてますからね、いいボール投げてますよね。ターキースタート姫路うらら、ぐっと中からいったあれぐらい中入っちゃった方がいいんですよね。それでブルックリン、うん、あそこもうちょっと行ってくれれば楽なんでしょうけど、ボールが行かないので、もっと左から角度つけていくしかないですね、ブルックリンヒットでダブルが来た坂本かや、はい、いやー、素晴らしい、何も言うことなしという感じです、はい、全然迷いなしですよ、はい、コーススタート姫路うらら、現在トップを快走しています、はい、JPBA ウィメンズオールスターゲーム2021、坂本これはいい感じ、左はねですね、中の方でいいの、右のレーンがも行かないので、どうしましょう、もっと左立つか思いっきり出して戻すか、まだ左のレーンは行ってますもんね、右にボールがね、はい、はい、角度つけるしかないですね。姫路さんはもう普通にまっすぐ投げてちょんと動いて、いやいや、これパーフェクト出そうなあの勢いで行ってます、ボールが行ってますね、はい、本当に、はい、さて正式な数字が手元に届きました。ここまで姫路は1189、2位の庭が727これはすごい、500ポイント近く離れてますね。ね、3位の本間が697、4位が板倉で676、5位の佐藤正美675、そして久保田彩香が656、小池咲希612、大島由香562、浅田里奈533、
松永ひろみ532というような数字です、はい、まだ2ゲームあります。姫路の突き抜け度はうわー登っちゃいましたね、はい、これでまたね、続けば坂本さんが続けば面白くなりますよ、はいはい、勝負的にはね、そうですね、このゲームの勝負という点では、はい、坂本が4連発来てますんで、うん、これ左のレーンいいんで、これ来ると面白い。さすがですねこの2人ね。あー止まっちゃいましたか、はい、でもすごいいいゲームになりそうですね。そうですね、はい、共に残っているのは天秤カバーボールを手にしている姫路うらら。ナイスカバーです、はい、ありがとう。50周年プロジェクトということで北小金ボールからお届けしていますが、この姫路うららは北小金ボールでうららリーグというリーグ戦もやってるんですよね。そうなんですよね、北小金ボールの人からも愛されているボーラーです、はい、だからここのレーンの打ち方がね分かってるんじゃないですかね、オイルが長い時短い時でも普通のレーンでもね、はい、所属は双葉ボールの姫路うららですが、この北小金ボールでうららリーグというのを開催しています。さあワンマークですからこれから面白いですねこの勝負もね。そうですね、はい、坂本もこのゲームはいい感じで来ています。第7フレーム、ちょっと集めたら熱かったですね、危ないですね、はい、先ほどねうまく中から投げましたけど気持ち熱かったんですよ。だからちょっとでも打ち落ちるとスプリットになるのでしっかり右に向けることですね。そうですね、はい、角度をつけて右にしっかり投げないと。あ、いいですかね。あ、来ましたね、薄めから来ました、はい、あ、見つけましたよ、いいとこね。これでちょっと面白くなりましたよ、はい、はい、いや2人はいいゲームしますねやっぱりね。皆さんが見たいと思うゲームしてくれてますよね、今日トータルで見たら坂本は全然良くないんですが、ですけどね、まるで姫路とやることによっていいボーリングになってるとなってますよね、はい、これは8フレーム以降面白い勝負になりそうです。6フレーム終わった段階で9ピン差、はい、7フレームで坂本がストライクが来てますんで、ダブル来るとね、はい、逆転ですからね。どうでしょう、薄かった、薄かった、2番ピンが残りました、いい方で来なかった、はい、さあ姫路さんはちょっとね小休止ですよ、2フレはこれからまた持ってくると思いますよ、はい、はい、あ、ちょっと薄かったですね。ああちょっと裏に行ってしまいました、姫路さんちょっと集め集め行き出したんでちょっと危ないですよ、ナインティ勝負になりますよこれでね。そうですね、はい、カウントが坂本さんがいいのでね、とにかくイージーミスだけは、おっと危ない、危ない危ない、スペアはマークした坂本かや、はい、姫路がスペアをマークすれば7ピン差、うん、これはまだあの坂本さんは10フレームがいい方のレーンなんでまだいいですよね。姫路さんはまあどっちとも、ちょっと今集め集め両方来てるんでね心配ですけどね。お、あ、なんとスペアを持ってくればと申し上げましたが、オープンフレームになってしまったので坂本逆転、あらららら、チョップしちゃいましたねスペアボールでね、これがあるのが6番10番ですが、そうですね、チョップです。さあここのね難しい方のレーンで、はい、あのスプリットを出さないことですよ。
もう薄め狙うしかないですこっちは。あいやジャストポケットしっかり持ってきましたよ。この辺がやっぱりうまくなりました。大きなストライク、はい。ですね、やはりもう順位争いというのもかなりデッドヒートしているんですが、はい、今9位につけている浅田プロ対10位につけている松永プロの対戦が行われているんですけれども、ね、松永プロ悲惨なスコアですねこれ。いやびっくりしましたけれども6割までノーマークですね。そうですね、はいはい、スプリットが多く出ているみたいですね、で浅田プロはいい感じに今来てるんですよね。はい、はい、なの、うん、県内につけてますね、はいはい、なのでちょっとここからもどうなるのかなという期待感があります、はい、そして12位につけている国語プロなんですけれども、はい、8フレまでに全てストライクが来ている状況です、はい、おこれはですねまだまだ国語プロもわからないですね、はい、可能性ありますよね、うん、さ坂本さんね先ほど薄めいったでしょ、ええ、あまり気にしない方がいいです。これは薄めいったからと思ってストライク狙いいくと厚めいっちゃうので、うんはい、気にしないでしっかり投げた方がいいです。4ピンリードで点フレ勝負、はい、坂本かや対姫路うららリードしている坂本かやの点フレ1投目来た来ました来ました。いやいいボールでした、はい、姫路さんはここを持ってこないとダメですね、はい、姫路はどうか、姫路はどうか、あ来ましたね、薄めから来ました、はい、いやファン投票第1位のいい試合しましたね、いい試合ですね、はい、まだまだわからない、もうカウントが坂本さんがいいのでね、はい、ここでもう1投くればほぼ決まりですが、どうでしょう、薄めから来た、すごい、さすが坂本佳代、この一戦は意地を見せました、ディフェンディングチャンピオン坂本佳代。でも今回ね非常にこう悩んだ、悩んだ大会だと思うんですよ。そうですね、そうですね、今の時点では多分ね残るのは難しいんですが、はい、これ非常に坂本さんにとってはねいい勉強になったので、またいろんなことを考えて、ステップアップする時期だと思うんですよね、はい、そうですね、はい、そうですね、はい、まだ21歳、はい、もちろん素晴らしいボーラーなんですが、はい、これから一つ一つさらにクリアしてビッグなボーラーになってもらいたいですもんね。ここはよほどのローカウントでない限りは坂本の勝利です。間違いありません。9本カウント、このゲームは坂本かやが姫路うららを下しました。248ナイスゲーム、ノーミスです。本当にお互いいいゲームしてくれました ね姫路にとってはあのチョップが痛かったわけですけどね。やっぱりこういうのを見るとファンの方が見たいと思いますよね、この2人のゲームを ね、はい、いや坂本かや大会全体としては悔しいでしょうが、はい、このゲームは見せてくれました。そうです、ね、敗れた姫路も最後はストライク248対245、まさにファン投票第1位の素晴らしい対決、ワンゲームマッチの面白さを2人とも見せてくれました。はい、そして坂本かや勝ったとはいえ悔しさはいっぱいあるでしょう。杉本さんおっしゃるようにね、はい、これからまた大きく羽ばたく糧にしてもらいたい。そうです ね、はい、そんな風な気がいたします、はい、いろんなことを勉強しなきゃいけない、はい、と思いますね今回ね。そうですね、はい、さあこの後はポジションマッチをご覧いただきますが、姫路プロはもう1回ここで投げることになります。はい、
以上で総当たり戦23ゲームが終了いたしました。この後の24ゲーム目は順位順に対戦相手を決定しポジションマッチを行って決勝ステップラダー進出5名の選手を決定いたします。集計が出るまでしばらくお待ちください。なおポジションマッチは現在1位の選手が26番レーン2位の選手が25番レーン1位2位の対戦が25、26番レーン3位の選手が24番レーン4位の選手が23番レーンと以下順位順に対戦をしていきます。
と24名の選手が一斉に投球し、各選手のポイントと順位をご紹介し、ポジションマッチをスタートいたします。選手は一斉投球の準備をしてください。24名の選手に今一度盛大な拍手をお願いいたします。現在第1位姫路うらら1234ポイント、おそらくもうトップシードは確定でしょう。その姫路と対戦いたします現在の第2位、ポイントは771ポイント。なんとしてでも2位を守って決勝に入りたいです。丹羽ゆかりです。続く第3位24番レンジの投球になります。現在のポイントは764、2位との差はわずか7ポイント。まだまだ2位が狙える位置にいます。佐藤雅美です。対戦いたします現在の第4位23番レンジで投球いたします。こちらもまだまだ2位まで狙えるところにつけております。ポイント数、730、板倉なつみです。そしてここまでが、5位までが決勝ステップラダーの進出のカットラインとなります。現在の第5位、ポイントはまだまだ2位まで狙えるところにいます。なんとしてでもここは残らなければいけません。694ポイント、本間ゆかりです。その本間と対戦いたします。ここは何としてでもポイントを稼いで5位までに入らなくてはいけません。現在5位と6位のポイント数は15ポイント差です。ポイント679、久保田彩香。第7位になります。まだまだ決勝狙える位置にいます。もしかしたらビッグゲームだと3位2位もまだまだ見えるところにいます。ポイント633、小池咲希。その小池と対戦いたします。現在の第8位、こちらも、まだ、5位とは67ポイント差、まだまだ決勝が狙えます。ポイント627、大島由香です。現在の第9位、5位とのポイント差は73、こちらもまだ5位にチャンスはあります。ポイント621、浅田里奈。その浅田と対戦いたします。現在の第10位、ここからは100ポイント離れているのでパーフェクトを狙って頑張っていただきましょう。ポイント575、小久保美希。続きまして、現在の第11位です。ポイント数526、決勝までは苦しいですが一つでも、順位を上げたいです。菱田優香。その岸田と対戦いたします。お隣、15番レンで投球は、現在第12位、ポイント507、寺下千佳です。お隣14番レーンで投球いたします。現在の順位は13位、ポイント434、下井出かなです。その下井出と対戦いたします。現在の順位14位、ポイント430、川崎優衣です。お隣12番レーンで投球いたします。現在の順位は15位、一つでも順位を上げていただきたいと思います。ポイント426、松永ひろみ。
その松永と対戦いたします。前回のディフェンディングチャンピオンでした。今回は少し苦しい戦いになってしまいましたが、上位、1つ上2つ上の順位とはあまりポイント数は変わっておりません。399ポイント坂本佳也。10番レーンでの投球、現在順位は 17位、ポイント数は331ポイント、稲橋和恵です。その稲橋と対戦を行います。現在の順位18位、ポイント282、名和明です。初出場で頑張りましたが、決勝までは少し遠いところになってしまいました。ポイント95ポイント、岩見彩乃です。その岩見と対戦いたします。同じく初出場、57ポイントは中谷優子です。6番レーンでの投球、現在の順位は21位、1つでも順位を上げたいところです。現在のポイント20ポイント、桑戸美希です。その桑戸と対戦いたします。現在のポイント、15ポイントで1つでも順位を上げていただきたいと思います。小林よしみです。そして4番レーンでの投球、現在の順位は23位です。ポイントマイナス113ポイントで、少し苦しい戦いになってしまいました。時本光子です。そしてその時本と対戦いたします。現在の順位24位、斉藤忍です。それではこの後、ボックス4球の練習ボールがございますので、選手は最終の準備を行ってください。それではボックス4球の練習ボールをスタートしてください。最後のゲームはポジションマッチです。ボーリングファンの方は皆さんご存じだと思いますが、ここまでの13ゲームを戦って1位から24位までが出ています。その1位と2位、3位と4位、5位と6位、もう近い順位の2人が最後に1ゲームずつ戦って、そして最終的な順位が決まるというのがポジションマッチです。現在2位は丹羽ゆかりでした。杉本さん、はい、ねえ、頑張りましたよね。はい、1位の姫路うららとは463ポイント離れてますんで、はい、まあ、この1位2位が入れ替わることはまあないと言い切って間違いないと思うんですが、そうですね、3位以下がね、結構混戦です。2位で残りたいですからね、丹羽さんはね。そうですよね、はいはいはい、3位佐藤正美と丹羽ゆかりは7ポイント差、そして4位板倉なちみはその佐藤からさらに34ポイント、うん、そして板倉なちみから5位の本間ゆかりが36ポイント差ということで、5位までが決勝ステップラーダーですので、はい、6位の久保田彩香がどうかということですが、その6位の久保田彩香と本間ゆかりが15ポイントなんで、ここがまず一番の激戦になると思いますが、そうですね、5位と6位なんでね、はい、まあ、7位小池咲、8位大島由香、9位浅田里奈あたりまではまだ70ポイントから60ポイントなので、ビッグゲームを打てばみたいなところありますよね。これありますね、はい、というようなところを注目しながら、はい、最後にポジションマッチを見ていきたいと思います。まあ、いずれにしましても丹羽側のこれ昨年の大会もこの大会4位だったんで、なかなかの丹羽は2020年
ポイントランクでも4位と、優勝こそないんですが昨年いろんな大会上位に来てますしね。来てますよね、力つけてきましたよね。はい、はい、どういうボーリングをここで姫路相手にしてまずとにかく2位を確定させたいという、はい、これだから姫路に敗れてしまうと2位ではなくなる可能性がかなり高くなってきますからね。そうですね、ただね、相手が姫路さんなんで、はい、もう勝てないと思うんですよね。分かんないですけど、はいはい、自分で点数を打つことに集中して投げた方がいいと思いますね。あ、そうですか、はいはいはい、勝ち負けじゃなくてね。そうですか、はいはい、というようなことで上位争いは以上のようなメンバーで、残念ながらディフェンディングチャンピオンの坂本佳代は16位ですので、ちょっと連覇はないということになりましたね。残念でしたね、はいはいはい、というようなことになっています。楽しみです。それでは最後のポジションマッチをスタートいたします。では予選ラウンドロビンポジションマッチご覧いただきましょう。1位の姫路うらら対2位の丹羽ゆかりの一戦です。姫路が最初に投球します。圧倒的な力を見せつけて1位でこのラウンドロビン通過はほぼ確定と言っていいこの姫路。いやいいストライクをまず持ってきました ね、 そうですね、先ほどももう245ってね、続けて投げれるレーンなんでね、はい、丹羽さんはここ初めてですかね。そうですね、うん、はい、まあ、練習ボールがありましたけど、はい、とりあえず自分で点数を出すことだけに集中して投げるといいですね。はい、はい、丹羽は35期プロ入りは2002年です。163センチ、先ほどもご紹介しましたが昨年はこの大会で4位、その後6校で6位、はい、クリスタルカップも6位、そしてアパでは5位と非常に上位には安定してくるようになってきています最近の丹羽です。ここは天秤をまずカバーしてスペアスタートの丹羽ゆかりです。杉本さんもおっしゃったようになんとしても2位で最後のステップラダーに行きたいという意味では本当に姫路に勝つ負けるということよりもね、いいボーリングをしていいスコアを出したいということですね。スコア出して相手が30入ってもそれよりも上を打つぐらいの気持ちでやらないと、そうですね、3位になっちゃうんでね。姫路はダブルスタートです。相変わらずいいですね。いいですね、ここぴったり合ってますよね。はい、はい、丹羽がこれから右側の26番レーンでの投球です。こちらダブルスタートの姫路うらら、ここまでプロ通算25勝を挙げています姫路うらら。一方丹羽はまだ35期ではありますが優勝はありません。こちらがねちょっと難しいのでね、はい、今あれわざと遠くに投げたんですか。いや、どっちからというとホールタイプなんですよ。ああ、そうなんですね。手前から転がすタイプではないんです。まあ、今大会スペシャルリポーターを務めているくれている水谷若菜プロの、先生というね、はい、話も大会中何度か申し上げましたが、はい、危ないな。大丈夫ですかね。大丈夫ですね、はい、スペアという丹羽ゆかり。さてこちらは姫路うらら、3フレーム目、第3フレームの投球はどうでしょう。いや、完璧完璧ですね。
本人は、ね、薬指が痛いので、それが今回構えるのをちょっと上に構えた方が痛くないのでとか、はいはい、それがいい方向に出てるって言ってるんですけどね、いやそれよりもそのいろんなことをしてもちゃんと打てるってね、そういう技術があるっていうのがすごいですよね。そうですね、はい、これは厚めに入って割れてしまいました。あの、ね、一番してはいけないのはオープンフレームを作ることなんですよ、丹羽さんは。そうですよね、ちょっと厚めに入ってしまいました、4番10番平行ピンではありませんが非常に難しいスプリット。これはテイクワンです。そうですね、まあ、もちろん2位を守れるのが一番いいんですが、ずるずると交代してしまうのがもっといけないですよね。そうなんですよ、ビッグゲーム下が全員やってくるとね、はい、ちょっとまた怖さがありますからね、はい、みんなチャンスありますから。そうなんですよね、はいはい、姫路はターキースタート、セブンピン飛ばず、惜しい。オープンフレームを作ってしまった丹羽の第4フレームです。熱いですね。これはいけません。今度は平行ピン、4番、6番、7番、そうですね、はいはい、姫路はスペアをマークしました。平行ピンですので、ここもまずはテイク2というところだと思います。この練習ボールの少ない球数だけでは、杉本さんも何度もこの26番レーンは難しそうだとおっしゃってますもんね。あのちょっとなんかオイルの変なオイルがプッとあるところの右を使うか中を使うかによって、しっかり中入るかちょっと外目によるかってしないと難しいんですよね。姫路さんはうまくね、その中を投げて、中それよりも中からいけるんでね、はい、おいいピンアクションです、はい、最後天ピンを払いました。四谷さん、はい、5位の中に入るには絶対にこのゲーム落とせないという、ね、戦いが続いていますけれども。そうですね、はい、今5位6位の対戦ですね、はい、久保田プロ対本間ゆかりプロ、ここもですね、いい戦いが続いてますね。三谷プロ、はい、すごく接戦ですね。そうですか、勝った方の勝ちになりますもんね、はい、そうなんですね、はい、点以内の差なの で、ね、はい、今久保田プロがダブルが1つ来ていて200ペースで、6フレ5フレまでですね、はい、そして本間プロがオープンを1つ作ってしまってダブルがないという状況なので、はい、久保田プロ6位の久保田プロがちょっとリードしているというところですね。そしてあの浅田プロもね、今すごくいいんですよね、はい、来てますね。ちょっと流れが、まあ、1フレーム目がスペアの2フレーム目から5フレームまでフォースが来てます、はい、すごく投げてる感じも良さそうなので期待できますね、はいはい、今9位につけていて5位は73ピン差ということになりますので、はいはい、このままビッグチャンスでね、大逆転の可能性もありますね、はいはい、そうするとですね、下の方からそうやっていい点数が出ると丹羽さんがですね、もう2ミスしてるんですよ。そうですね、それでまたポケットが掴めてない、あの大変なこと起きちゃいますよ、起きちゃいますね、先生が、はい、そうですね、水谷さんにとって大事な先生が2位だから安泰というわけではないという、はい、ではないんですよ、いや、さっき あまり口に出したくないんですが、松永プロが23ゲーム目にとんでもないスコアを出してしまいましたからね。そうです、ローゲームが出ちゃいましたからね、そういうこともあるのでね、気をつけないと、いくら2位でも2位3位でもローゲームはダメなんですよね。そうですね、はい、さて姫路の方は
しっかり、あれ今ファウル、え、ファウルですか、姫路ファウル、第6フレーム1投目ファウルです。そうですか、はい、あら、なんかこうブザーが聞こえたような気がした。ようやく庭がストライクを持ってきましたが、はい、そうですね、あの庭さんはポケットさえ進め、あの掴めば、ええ、あのストライクつなげ方は上手なんで、ええ、はいはい、ちょっと安心しましたね。めったにプロの大会では見られないファウルがありました。ファウル9本ということでオープンフレームになってしまいました。あらあらあら、まあ余裕があるのでね、いいんですけど、はい、でも庭はここからしっかりとスカを積み上げていきたいところです。さあとりあえずね、もうこれ以上オープンはできませんので、できればね、はい、ダブルで1個ミスを消したいところです。まあまあポケットついてますので、そうですね、はいはいはい、これはいい傾向と言えるかもしれません、はいはい、姫路はオープンフレームを作りました。第7フレームです。はい、見事なストライクです。はい、ようやく第6フレームでストライクが来ました。この第7フレームも天秤は残っていますが、木本さんおっしゃったようにポケットはついています、はい、だいぶレーンの状態はつかめてきたというところでしょうか。そうですね、もうこれ以上オープンフレームを作らないで、そうね、ターキがあるとミスが2つ消えますけど、とりあえず1個でもダブルが欲しいですね。そうですね、はい、これから第8フレームです。姫路の投球、いかがらずいいですね、いいボールです、はい、ダブルが来ています。今は第6フレームまで94。四谷さん、はいはい、浅田プロなんですけれども、まあ、1フレームはスペアだったんですが、その後今8フレームまでストライクを伸ばしています。これはすごいですね。これはね、ちょっと大逆転がありそうです、あるかもしれません。はいはい、久保田プロは、今6位につけている久保田プロは190ペースで8フレというところですね、うん、そして5位につけている本間プロは200ペースで、8フレまで終わっているという状況なので、ちょっとこれ浅田プロ本当に分からなくなりましたね。来ましたね。そうですね、大変そちらの方も気になります。庭はこのまま行くと170台なってしまいますね、ストライクが続かない限り170台、はい、あるいは160ということも考えられます。そうですね、カウントは悪いですからね、はい、八田さん、はい、と先ほどご案内しました浅田プロですけども、9フレームストライク来まして290が見えております。うわ、そうですよ、これはすごい、とんでもない、290だとプラス120ポイントになりますもんね。そうですね、いい感じですね。姫路はファウル以外は本当に素晴らしい投球。そうですね、いやいや、ステップラダーの1ゲームマッチの時じゃなくて良かったですよね。いや本当ですね、ファウルはね、三輪はまだストライク1回だけ、ストライクが続いたケースがないこのポジションマッチです。これは天秤を払いました。これで170は見えてきた感じで す, そうです、ね、ダブルが来れば180、はい、ポ
ポイント750は保ちたいですもんね。そうですね、下から来てますからね。いやー止まりません。素晴らしいコースが来ました。すで、はい、に2位以下に大差をつけている姫路がこのポジションマッチももう勝利は確定させています。圧倒的な力の差を見せつけてトップで最後のステップラダーに進出が決まっています。姫路丹羽はこの後どこまでスコアを伸ばせるか。まずはここでストライクが来れば180以上ですか。うわ難しいの残しちゃいましたよ。これは取れないと170にもいきませんもんね。いかないですからね、これは大変ですよ。そして四谷さん、はい、浅田プロですけれども、はい、テンフレの2投目までストライクが来ても今280確定しました。これはすごい。逆にですね、はい、板倉プロですね、4位通過の板倉プロですね、はい、テンフレーム1投目割れてしまいまして、はい、取れなかったので188ピンですね、はいはい、なんでマイナス12ポイントになってしまいますね、はい。でここで浅田プロが120を加算するとなります。あ、そうそう、板倉プロよりは上行きますね。来ました。ああ290点で、はい、すごい浅田里奈見せました。見せます。素晴らしい、かっこいい。あ、庭先生もここスペア取りましたよ。あ、庭先生水谷さんこれで170には乗ったので良かったですね。 5位以内はなんとかなるでしょう。なんとかなりますかね、うん、6本スペア良かったですよこれ、はいはい。本間プロ対久保田プロは、本間プロが236ピンで勝利しておりますので、はい、プラスの66ポイントになります。はい、で久保田プロがプラスの10ポイントですね。はい、はいはい、浅田プロはプラス120ですよね。はい、いやこれは久保田プロを抜きましたね、うん、で板倉プロも抜いたと、はい、いうことですね。いやー浅田里奈5位に入りました。もう順番がどうなりますかね。すごいな、丹羽さんが何位になるかですね。丹羽は173でマイナス27ですからね。マイナス27でもさすがに浅田里奈は追いつかないですね。120では。そうですね、気は毒ですから。佐藤雅美は板倉に勝ってますので佐藤雅美が2位ということになりますかね、うんうん。まあ、ちょっと順位は分かりませんが、はいはい、どうやら姫路、佐藤、板倉、本間、浅田と。あ、本間じゃない、姫路、佐藤、庭、板倉、浅田と。そんな感じですね、まあ、結果あ板倉じゃない、失礼します、本間ダメですね、言い間違いばかりですね、うん、姫路、佐藤、庭、本間、浅田とこの5人だと思われます。はい、まだ現段階では板倉さんは板倉が今落ちてしまったんですね。浅田に抜かれたわけですね。抜かれたんですね、はい、浅田290ということですので板倉がマイナスでので、はい、まあ、とにかくこの後正式な集計発表ですが、そうですね、はい、正式なの待ちましょう、はいはい、私が何度も言い間違えまして失礼をいたしました、はい、集計発表までお待ちください。さあ大変なことになってまいりました。この後集計発表です。
しげ取れる、これ、インタビューマイク、インタビューマイクテスト、これ選手です、選手、大丈夫、OK、はい、ありがとうございます。
それでは、成績が確定いたしましたので上位5名の選手を発表いたします。呼ばれました選手はアプローチ場にご整列ください。トップシード姫路うらら、トータル1300ポイントです。そして第2位で進出いたしましたのはトータルポイント828ポイント佐藤雅美です。そして第3位で進出いたしましたのはポイント760本間ゆかりです。第4位での進出はトータルポイント744丹羽ゆかりです。そして最後に第5位で滑り込みました741ポイント浅田里奈です。それでは決勝ステップラダーへ進出しました5名の選手にはインタビューを行います。インタビューは水谷若菜プロにお願いいたします。まずは5位通過の浅田プロ、おめでとうございます。ありがとうございます。最終ポジションマッチで290点を打たれての決勝進出となりました。最後、ラインが見えている感じがしましたが、どのような気持ちで投球されましたか？はい、実は練習投球4球で全然連がつかめていなくて、すごく不安だったんですけど、ボールもすごく迷いましたし、すごく不安だったんですけど、もうポイント差があったので勝負に出るしかないと思って決め打ちで投げました。はい、この大会では初のテレビ決勝ですが、意気込みをお願いします。はい、やっとこの大会、参加している中で、初めて、このテレビ決勝、残りましたので、今勝ち上がってきましたので、ここからまた上を目指して、コツコツ頑張っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。はい、5位通過の浅田里奈プロでした。ありがとうございます。続きまして4位通過の丹羽ゆかりプロ、おめでとうございます。はい、ありがとうございます。今日の第3、第4ラウンドと順位を上げてきまして、最後は少しスコアを落としてしまって4位での決勝進出となりました。どのような気持ちで投げられていましたか？今日はですね、とりあえずもう一番ピンを外さないように投げようと、ミスをしないようにしようという思いで投げてました。はい、初優勝を目指しての決勝戦、意気込みをお願いします。はい、あとはもう精一杯やるだけですので、最後まで諦めないように頑張りたいと思います。よろしくお願いします。4位通過の丹羽ゆかりプロでした。ありがとうございます。続きまして3位通過の本間ゆかりプロ、おめでとうございます。ありがとうございます。初日から抜群の安定感でしたが、24ゲームと長丁場の戦いでしたが、はい、何を意識して投球されていましたか？はい、そうですね、コツコツやろうと思ってたんですけど、本当にもう安定しすぎというか、なかなかこうビッグゲームが引けなくて、思うように順位が上がっていかなかったので、今日はもう後半勝負するしかないということで全勝を目指して頑張ってました。はい、ではそれではこれからの決勝への意気込みをお願いします。はい、3位まで頑張って上がってこれたので、この後もしっかり勝負に出て頑張りたいと思います。応援よろしくお願いいたします。3位通過の本間ゆかりプロでした。ありがとうございます。続きまして2位通過の佐藤雅美プロ、おめでとうございます。ありがとうございます。初日から1桁台の順位をキープされていましたが、はい、この好調の要因は何だったのでしょうか？自分では好調だとは思ってないんですが、ボールがすごく合っていて、自分が思っているよりもいい点数が出せたので、そこが良かったなと思います。はい、ではこれからの決勝への意気込みをお願いします。はい、
この大会は限られた人数しか出れず、特別な大会だと思いますので、最後まで気持ちを込めて、感謝の気持ち と、諦めない気持ちで精一杯投げたいと思います。2位通過の佐藤正美プロでした。ありがとうございます。世代1位通過の姫路うららプロ、おめでとうございます。ありがとうございます。初日の序盤から1位を守ってこられましたが、昨日と今日コンディションどのように感じられていますか？私にとっては昨日の方が投げやすかったので、今日1ゲーム目160スタートでしたし、前半の最後の6ゲーム目も150で終わりましたので、すごい不安でした。はい、今日はお誕生日ということで、最高のプレゼントにするために、この後の決勝戦どのような気持ちで投げられますか？はい、自分の誕生日をトーナメントで迎えるのは初めてですので、残念だったなという思い出にしないために、あと1ゲーム精一杯頑張ってみたいと思います。はい、1位通過の姫路うららプロでした。ありがとうございます。ありがとうございました。今水谷若菜プロが5人にインタビューをしてくれましたが、はい、この5人ですね、姫路うらら、佐藤正美、本間ゆかり、丹羽ゆかり、そして浅田里奈が290で滑り込んだと。いやー、最後の290は素晴らしいですね。ですね、はい、まあ、あとはこの勢いをそのまま持ち込めるのかどうか、あのね、近い記憶では全日本でもあの優勝した小林芳美プロは8位から上がってきたでしょ、はい、そうですね、そういうことがあるんでね、はい、はい、そのあたりがどうかというところになってくると思いますが、はい、まあ、この後は5位からのステップラダーなんで、まず4位と5位のこれ丹羽プロも浅田プロもまだ優勝がないんですよね、ここまでね、ですね、うん、ここで2人当たっちゃうと1人落ちちゃうんですね、はい、初優勝したい2人なんですが、はい、はい、どちらが勝つんでしょうね。そうですね、そのあたりも本当に楽しみにしたいと思います、はい、それではいよいよ決勝予選ラウンドロビン、後半12ゲームが終了して決勝ステップラダー進出の5人が決まりました。誰が2021年の女子プロ頂上決戦を制するんでしょうか、ということでこの後は、解説杉本和子プロ、リポーター中谷香里さんとスペシャルリポーター水谷若菜プロ、実況は四谷秀樹でお送りしてまいりましたので、その最後のステップラダーを楽しみにしていただきたいと思います。今回はこの辺で失礼いたします。はい、杉本さん、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。